はい、スタンガン TV のテラヤンです。やつは四天王の中で最も金持ち。8回目やっていきましょう。で、前回ね、先生の学校に、ボマーで爆弾を仕掛けられるっていう展開でね。早速テラヤン、今回ね、街をまた救うためにね、爆弾の解除をスタートしようと思います。でね、各階に爆弾が仕掛けられてるって言って、さっきの放送って何？爆弾とかリセットとか嘘だよね。本当なのって。なのでね、この多分各階に1個ずつ爆弾が多分仕掛けられてるんだとは思うんですけどね、ちょっとそのあたりを調べながら爆弾を解除しに行こうと思います。で、まだ行ったことがないところとかだったら、敵が出てくるようになってるね。ド発店を継ぐ詐欺の宮怪しそうだね。傘を盗むやつ、キト。悪だな、この2人は。よし、ちょっと。強い。弱点をつついたね。この回確か回復とかもあったと思うんでね、ちょっとバンバン使っていこうと思います。この部屋には爆弾はないみたいです。これ爆弾じゃない？ないのか。ってことは、いろいろ図書室とか怪しそうだね。どうだろう、爆弾あるかな？あったね。わかりやすいね、これ。もうまんま爆弾だね。話を聞かない桜だと、暴走吉川。でも可愛らしい子2人組だね。どう？ちょっと1人ダメージが弱いね、でも。でも、いける。ガンガンいって。よし、ここは3階の爆弾を解除した。解除すべき爆弾は残り2つ。よし、じゃあ、サクサクっといこう。ずっと人がいたのに、誰にも気づかれずに爆弾を仕掛けるとは。生徒の中も潜り込んでたってこと？これは、これドラゴン宝石、そういえば前回取ったもんね、ここ。よし。じゃあ、ちょっと次の回行こう。なんかヒントくれるかな？こんな時でもフレンドステーションね。これフレンドステーションは関係ないね。よし。爆弾を解除しに行こう。この人はヒントくれるかな？先生どうしたらいいんですか？先生はこっちか。こういう時こそ落ち着いてガチャの装備を確認。そうだね。すごい落ち着いてるね。でも実際学校に爆弾とか仕掛けられてテロにあったとかって言ったらね、そんな冷静にはいられないよ。ボマが爆弾を仕掛けたのは全部リセマーラのせいなの？そうだね。ちょっと世界をもうリセットしよう。これは一人が解除しようとしてくれてるの。これどうやって止めていいんだって言って。あなたちょっといじらない方がいいよ。爆弾を解除した。あと一つ。よし、じゃあ一回行こう。ちょっと待ってね。なんかまたここも怪しいね。やっぱりいけた。行っていいの？ラッキードラゴン宝石ゲット。よし、次。こっちは、最終1階だね。ここちょっと、体操着、体操着飲むまま死ぬのは嫌だって言って。また敵だね。A 型、峯岸と、まさかここで岡本。みんなパニクってるんだろうな。1回じゃ倒せなかったけど。なんとかいったね。よし。次は、これ聞いてみよう。大丈夫？私がついてるわ。カップルか？これは。怖いよ。仲良しの2人組って感じかね。よし。じゃあちょっと右の奥。ここは学校中がパニックだ。どうすりゃいいんだ。確かにね。ちょっと待ってよ。何か教えてくれるか？これは。僕、爆弾早く止めてって言って。そうだね。止めてあげないとね。さあ、ちょっと頑張って。あと一つ。こっち側か。そしたら。ここは出してって言って。そのまま逃げれば、食堂にあるのか？カレーどころじゃないよね。この奥、やっぱりあるんだ、食堂に。あったね。よし、解除しよう。1階の爆弾を解除した。すべての爆弾を解除した。玄関から脱出だ。よし、逃げよう。とりあえずはね、何事もなく、ちょっとさっと逃げて。どうだ？だいぶ強くなったね、本当に。ダメージは受けないけど、SP がちょっとだいぶ削られていくな。よし、逃げろ。こっち行って、なんだ、こんな人いなかったよね。これボマーか。私はボマー。
リトルフラワーを使われてしまうのかね、これ。リセマーラ様の教えに浸水する熱心な男。私が仕掛けた爆弾のスイッチを止めたのは君だねって言って。もう肩をポンポンとしてね、捕まえたっていう形にはいかないかもしれないですけど、なんてことしてくれたんだ。これじゃあ私の計画が台無しじゃないか。やっぱりスイッチで爆弾が解除できるなんて教えるんじゃない口滑らしちゃったね。ちょっと楽しくて喋りすぎちゃったようだって。でもまあいいか。君を倒してもう一度爆弾を仕掛け直せばいいだけの話。先生に、あれだね。うわ、ボマーの技。ダイナマイトワンタッチ。でも、毒か。まあちょっとこのまま行ってみましょう。結構、火だから水属性で、こっちは強いよ。結構メテオガトリング結構いってるね。倒した。強いわ。一瞬でした、ボマー。勝ったね。まあとりあえず学校の平和は救われたよ。私のリセット計画がそんなバカな。リセマーラ様の中ボスだね、これね。まだ戦いそうだけど。とりあえずは、あれだね。回避したよ。君はすごい。まさかボマーまで倒してくれてるなんて。君は命の恩人だよ。学校のみんなが君に感謝していた。無論私もそうだ。テラヤン本当にありがとう。ところでテラヤン、君はなぜサタンシティに？テラヤンは今まで、いきさつをスワンに話した。そうか。行方知れずの兄を探しているのか。たった一つの手がかりは最後に兄が残した言葉。四天王を許さないというわけだな。まあ、仇討ちというかね、敵討ち、町が滅ぼされてしまったんでね。それならば、かなり危険だが、リセマーラのところに行くかって言って、リセマーラのアジトはサタンシティの東にある封鎖された道路の先。暴走集団がね、止めてたとこかな。なんでも疲れなくなった、地下鉄の駅を、勝手に使っているらしい。地下鉄があっちとことかちょっと悪そうだよね、ほんと。アジトの中には熱狂的な信者が大勢いる。これを持っていきなさい。トワイライトを手に入れた。2度も命を救ってもらった、恩を君に返したい。また何かあったらいつでも声をかけてくれ。きっと力になるからね。ということで、町を救いました。このね、まあガチャの先生は本当にいい人でした。でも、ちょっとね、お兄ちゃんも心配なんでね、早速じゃあちょっとアジトの方へ向かっていこうと思います。ただね、ちょっと若干ダメージは受けたんで、一回回復をしてからちょっと覗きに行ってみようか。何かね、学校を救ったから、どうだろう、なんか話とかっていうのは変わるのかな。あれ、回復ってどこだったかな。こっちじゃなかったかね。こっちか。よし。よいしょ。ここだね。体力のところで、一旦戻ってと。はい、回復。そして、次のところ行きましょうか。さあ、ここが通れるようにはなってるね。止めてた人がいなくなってるね。封鎖された道路。じゃあちょっとひたすら突き進んでいってみましょうか。この先に、行けた。いきなりすんなり隠れるように行けたね。でもちょっと待ってよ。こういうのってひょっとしたら他のとこは行けたりはしないよね。ということで、じゃあ下へ行って、早速、この辺から熱心な挙兵。これは信者ってこと？申し訳ないのですが、バトルさせていただいてもよろしいでしょうか。なんだ、いきなり戦い止まれたね。挙兵。インギンブレイの挙兵。ちょっとよくわかんないな。でも強い。椿が強い、本当に。これは最後まで音もしてもらえるかな。なんてお強い。ガチャが下手な私は電話させていただきます。こっちもじゃあ戦いそうだね。今日はお休みだからサバイバルゲームをしに来たの。ここ雰囲気にバッチリよねって言って。封鎖されてるからか。ブルーバードかや。よし、倒そう。このね、椿がやっぱ本当に強い。今回のメンバーの中ではね。天気のいい日はガチャバトルって最高だねって言って。まあ、そういう世の中にしては一番いいのかな。これなんか左行けそうだね、こっち。やっぱり。うわー。なんだこれ。
あ、でも答えをこう指していくと、あ、違うのか。おー、爆音タイソン、武闘派力也、残酷な天使のシゲトラ。どういうメンバーだ。まあ、とにかく、あれだね、道を封鎖してた人たちだね、この人たちは。うん、でもガンガン言ってくれるからね、楽だね、この辺は。レベルが上がった、はるかが。うん。あれ、ちょっといけないのこれ。あ、こういって、あれ、でも結局これ、どこも抜けれないってこと？こっち、こう。あ、いけた、上。こうふーっと回って、抜けれない。じゃあ、ここ。あ、まだ上がいける。隠しルートだね。武闘派力也とか。右の赤い糸、七瀬。乙女地図。ちょっとまあ、可愛らしいキャラたちが出てきてるね。メテオガトリング結構強いな、やっぱり。はい。じゃあ、倒しました。そして上行きましょう。多分ね、ここの上が、あれいけなかった。でも隣に、こういうことか。違うか。どういうことなんだ？惜しいな。これ、なんだこれ。なんか変なの出てきた。光り輝く DT マン。これ倒したらひょっとしたら、ドラゴン宝石くれるってこと？そういうわけでもなかったな。なんでもなかった。なんだ、ちょっとレアなキャラなのかなって思ったけど。謎だな、これ。ダメだ、ここ。わかんないや。ちょっと、どうしようかな、ここ。謎ができちゃったね、これ。こっち行けないしね。でもこう行けるってことは、違う。ここが、でもこう、でもちょっと、いけた。いけたね。ちょっとこの木が通過できるってことなのかなこれ。どうだろうね。でも敵だいぶ強くなってきてるな。いけるか？よし。ここはでもちょうどいいレベル上げになるね。次の敵が強かったらちょっと、まだいける。待てよ。でもこれ、木がこれでいけるってことは、やっぱこっちだよね、きっと。違うのか。わかんないや。こう行って、こっち、こう、でもない。こうか。奥だよね。行き止まりあったりするのかな、これ。すごい難しいや、ここ。と言ってたら、ちょっとダメージ受けてきてる。倒せるかな？よし。こっち行って、いけた。こっち、あれ潜ったけど、違うのか。ここでもないしね。いけたね。ついにでも一番、ここなんてどういったらいいんだ、これ。もうこう一個ずつ調べていくしかないよね。ここ通れないし、ここも違う。こう。角も総当たりするしかないね、これ。大丈夫かな？倒せるかな？やばい。回復した。どうだ、いけるか？結構ゴリ押しだけど。倒した。よし。いけたね、レベルアップ。こっちが上だね。ここも違う。ここも違う。どうだ？いけるか？いけた。なるほどね。そういう感じだったんだ。これでようやくぐるっと回ってきてドラゴン宝石をゲットということか。なるほどね。よいしょ。それで、ちょっとこういうレアな敵が出てきてくれてるっていうわけなのかな？ひょっとしたら。レベルが上がるね。ここはほんといいレベル上げのポイントだ。まず、ドラゴン宝石をゲットして、こっちは何なんだろう。2000ゴールド。
結構いい感じだったね。復活の強 Z、なんかいいアイテムなのかな。ということで、ちょっとね、寄り道しちゃったんですけど、封鎖された道路で、ちょっとレアアイテムを入手しました。敵も強かったんでね、ちょっとここで一旦レベル上げをして、次回ね、四天王3番目、リセマーラの本拠地、地下鉄のアジト、ここを攻略していこうと思います。今回もご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。寺谷